ャプテン、おはようございます。おはようございます。今日遅いんじゃないの？すいません。2試合目から。今日どこ？今日ファーストです。ファースト。でも投げるんでしょ、後で。投げます。うお。出番が来れば。肩は？肩は最近調子いいです。あ、で投げてるんでしょ、ビランズとかでも。ちょこっと。じゃあちょこっと。投げ始めたぐらい。オッケー。じゃあ、向こうで調整してください。今日何本打つ？今日は4の2。4の2？ 攻めるね。5割って。ナナちゃん5割だって。期待しとこうね。かっけー。かっけーっす。勝てねえっす、そんなの。じゃあ、お願いします。この腹は、あ、ガンツ玉じゃなかった。ガンツ玉じゃねえ。オーケー。あ、今ですね。は？やばくないそれ。ショート。不安しかない三遊間やないか、お前ら。そう。俺はエラーしてます。ちょ、見たいわ、植木のあのちょい投げ。ちょい投げ見たいわ、植木の。ちょっと優斗のキャッチャーなんで心配なんですけど、うん、まあ、しっかりあのフルイニング頑張ってもらおうかなと。救世主、あの藤井の海優太いるんで。オッケー。頼むぜ、いつでも準備してる。いや、わざと。ごめん、ボケ潰しちゃった。藤井出してあげて。おはようございます。キャプテンがクーちゃんとえー、アカリにやろしくお願いします。いろいろね、試しながらポジションもね、頑張ってもらう。楽しんで。一番ピッチャー、富田さん。はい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 。皆さん、こんばんは、こんにちは、おはようございます。ヌコーズ VS リベルタドーレスの試合やってまいりました。ポーポーポーってことで、この日のこの試合が母の日の2試合目の試合なんで、なんか今のんびりとクーさんの掛け声から始まったんですけど、結構みんなもう体力が1試合目で奪われて、間お昼空いて眠眠って感じなんですけど、まあ、みんなで頑張ろうってなってます。主将はクーさん、副主将はアカリンですね。なんとヴィランズの2人がキャプテン副キャプテンということで、どんな試合をしていくのかな。そりゃフリーボール。そしてなんとですね、ピッチャー一宮さん、キャッチャーユートのレアなバッテリーですね。初球から、お、ユートいいね、ナイスボディ。もう下半身がめちゃくちゃしっかりしてるからね、きっと一宮さんも投げやすかったんじゃないでしょうか。お、サードの植木が華麗にジャンピングスロー、ジャンピン、いいっすね、軽快ですね。軽くさばいてワンアウト。そして一宮さんもこの球で押していきますね。
ここはレフトフライ、レフトフライ、3球目上がった球は、あ、これがレフトフライだった。レフトの平谷さんがキャッチしてツーアウト。お、いいテンポですね。2人で抑えていく。3番バッター、おー、いいフレーミングですね。お、ナイスボディ。ユウトちゃんとリードしていきますね、ピッチャー。あ、そんなこと言ってたら、センター前に弾かれちゃって、これが抜けてワンベース、ツアートランナー一塁。おっと、前に止めるも惜しくも投げれず。いや、でもちゃんと後ろにそらさないんですよね。まあ、ピッチャーも前に止めてくれるときっと安心感あるんじゃないでしょうか。いいね、ナイスブロッキング。いや、でも下半身本当に甲子園球児みたいなんですけど、普段何食べてるんですかね、言うと。ちょっと気になるんで今度聞いてみますね。あ、そんなこと言ってたら、フォアボールでランナー1、2塁のピンチですね。ツーアウトランナー1、2塁で、この球でショートが、あ、向こうさんですね。ショートの向こうさんがなんか飛んでるのか飛んでないのかちょっと危ういようなジャンプでキャッチ。なんかめちゃめちゃ低空飛行みたいな。ちょこんって飛んでた。おもろい、おもろい。そして向こうずの攻撃ですね。1番ピッチャーの市宮さんから始まります。あら、初球からフルスイングして高め振るもセカンドフライ、ちょっと詰まっちゃったのかな。2番のユウト、キャッチャーのユウトですね。このスイングで、さて次の球。お、ここはフォアボールでしっかり選んできますね。ナイス選球眼。3番のクーさんは3ボールからカウント取られて、お、しっかり当ててきますが、ここはファール、2-3かな、2-3で、ここはファールだ。粘ってますね。今ランナー1塁にユートがいて、ワンアウトランナー1塁。おー、粘りますよ。こういうバッターが一番厄介なんですよね。お、一番いいパターン、粘って粘ってからのフォアボール。ふう、4番はアカリンです。3番4番とヴィラン続いていきます。そしてこの豪快なフルスイング、追い込まれて、ここはカットしたかと思ったのかな、カットしたかと思いきや前に飛んでしまってツーアウトですね。5番の私、7でございます。で、このピッチャーですね、あの内から入ってくる変化がいいんですよ。これこれこれよ、何よこれと言っちゃってね。うわ、すごいフルスイングしてくるな、厄介厄介。あー、これこの変化球、あ、落とした、あー、ダメだ。ここは変化球に倒れて得点ならず、悔しい。あ、2階に入ります。変わらずピッチャーは市宮さん。お、ショートの向こうさん、しっかり割って入って、このちょっと難しい送球をクーさんがしっかりキャッチ。なんか言ってる、なんか向こうさん言ってた、めっちゃヘリコプターで何も聞こえなかったっていう、おもろい。そんなことを言ってたらフォアボールを与えてしまいました。ちょっと応援しなきゃ、頑張れ頑張れ。お、走った、ランナー走った。おっと、際どい、あー、セーフか。ここは判定惜しくもセーフに。いや、でも今めちゃめちゃいい送球でしたね。ワンアウトランナー2塁、ここは引っ掛けてピッチャーゴロ、市宮さんがしっかりファーストでアウト、ツーアウトでランナー三塁ですね。おー、粘ってきますよ向こうず。
ですが、ここはフォアボールを与えてしまいます。一致三塁ですね。ランナー一塁スタート。ここは投げるなとね。まあまあまあ、ここはしっかり抑えていきますよ。ツーアウトなんで。あ、隣の選手の方こんにちは。あ、そんなこと言ってたら、あ、そんなこと言ってたらレフト前に運ばれてしまいました。ヒラヤンさんキャッチするも、ランナー三塁ランナー帰ってきて先制点を取られちゃいました。ツーアウトランナー三塁ですね。ここもしっかりゆっと止めていきますね。あ、一三塁だった。ツーアウトランナー二三塁。ここはショートゴロを軽快に向こうさんがさばきます。ここはですね、もう最少失点1点で抑えました。ナイス。そして向こうず反撃していきますよ。先頭バッターうなぽよさんから。うわ、ちょっと待ってください。え、キャッチャーとバッター身長同じじゃね。待って待って、これ分かりますか。うなぽよさんのこの小ささほぼ変わらないっていう。そして1試合目にデッドボール浴びてるんでちょっと怖いっていうのがもしかしたらあるかもしれないんですが、あー、惜しくもここは見逃しの三振に。いや、帰っておいでって、みんなもう可愛くて可愛くてしょうがなかったと思ったら、次に立った植木さんがめちゃくちゃでかくてびっくりしたっていう。みんなでかみたいな言ってました。いや、普段別にすごい大きく感じるわけではないんですけどね。うなぽよさんの後だと余計に。あ、打った。すごいすごい、技ありの一本って感じですね。低めの球をうまく持ってきましたね。ワンアウトランナー一塁の向こうさん、フルスイングかましていきます。キャッチャーナイスガッツス。あー、出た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 、大げさなやつ大げさなやつ。これこそ向こうさんって感じ。あ、来た、特大か、これ行ったか。うわー、惜しくもファールにと思いきや 2-3 で、ここはフォアボールですね。しっかり選んでいきますよ。いや、今ファールですね、結構飛んだんですよ。やべ、行ったなと思ったんですけどね、惜しかったっすね。そしてバッター平谷さん、これもこれも、え、待って、行ったんじゃね。うわ、この打球が、あー、こちらも惜しくも特大ファールに。惜しいですね。いや、マジでみんな飛ばしますね。どんだけ飛ばすんだっていうぐらい飛ばすんですよ。平谷さん結構打つんですよね、遠くに飛ばして。お、ここはセンターフライですね、惜しくも。ツーアウトランナー1、2塁です。そして現れた親指男甲斐優太です。あ、ここはうまく当てて、なんか猫バス通り過ぎた。その間に、植木さんがホームに帰ってきました。甲斐さんが ライト前のこの、あ、見てください、このうまく打った球でライト前に同点に追いつきます。1対1です。そしてツーアウトランナー1、2塁。ここのこの打球もなんかドラえもんみたいな猫バスが通り過ぎるっていう。あ、それに動揺したのか、相手のチームの送球が乱れて1塁セーフに。何この、ドラえもんみたいな、通ります的な。そしてバッターよすけさん、あら、追い込まれちゃったからの、あー、ここは惜しくもピッチャーゴロですね。いやー、何よりも本当にドラえもんの猫バスみたいなのが一番面白かった。2連チャンで通るっていう、相手チーム多分動揺したと思います。それもきっと向こうさんの作戦なんですかね。あ、3回入ります。守っていきますよ。そして先頭バッターレフトフライでワンアウト。
次の球お、ショートの向こうさんがポロリ。いやー何やってんねん。落ち込む向こうさん、誰も励ましに行かないかわいそう。お、その間に隙をついて、この完璧な牽制、ナイスピッチャー一宮さん、いいですね。めちゃめちゃ完璧でした。そしてタッチしたのがあのファーストのクーさんですね。完璧なタッチでした。ツーアウトランナーなしでフォアボール与え、ランナー一塁、走った、ビュート行け、おっとこれアウトか、これも惜しくもセーフ。いやめちゃくちゃいい送球なんですよね、さっきからそれないし、惜しい。あ、ショートゴロ、ショートゴロ、あれ、ここからサードの植木さんが取りに行きますが、回転がキュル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 してて、まさかの横取り取れないかいって。その間に牽制、セカンドに牽制しますが、それがそれちゃって追加点を与えてしまいます。いや向こうずは二塁牽制とかも全くノーサインなんで、アイコンタクトで多分入ったんですけどね、惜しかったな今の。この打球はどこだ、これがレフトの前に落ちて、さらに追加点を浴びて3対1になります。ツーアウトからランナー走った、おっとこのボールはアウトに。いやこれ完璧、もう一丁もう一丁もう一丁、こりゃ完璧だわ。めちゃくちゃステップ踏んでたけど、うわナイスボール、言うとやる、いいね。ってことで3回表を終えて3対1と向こうず追う展開ですね。あ、次回だ、もう次回だ。おっとヴィランズ女子リレー、あかりん投げてからのクーさんのこのカーブ、そしてひらやんさん、カイさんからの向こうが右に、おっと左に、うわー楽しみだ、次回も交互期待、絶対見てね。声出なかった、うわ申し遅れました、ナナが実況しておりました、おやすみ。いや声出るやん